足りるかな。ミートが入ってる。ビデオ SF リレー。安い割にはしっかりしてるんじゃないのかな。焚き付け用の枝はないかな。なんかいっぱいあるの下に。グローブ持ってこなかったです。手に刺されそうですね。よし、もう十分だろこれ。申し訳ないけどガストーチで行かせてもらいます。適当に行き過ぎた。感じ。久しぶりの焚き火の匂いたまらんね。なんかもうジェンガみたいな計画性のない積み方です。いけるかい。今日のレイアウトはこんな感じです。では追っ始めますか。
そったるにもコロナが早く収束しますように。パイパン。うまい。どうかなこれ SE の画質は。あんまり良くはないよね。